共演の舞台へようこそ。お金持ちでも貧しい人でも有名人でも一般人でも地球の神でもその代打でもここの主は拒まない。宴が始まったらやることは簡単さ。グラスを手にしてその名を称えるんだ。セルマ・ヌードリスクト。この貴族の少女は自由気ままに動く。彼女のターゲットになったらもう逃げられないよ。セルマは予想外の攻撃を仕掛けるから捉えどころがないんだ。通常攻撃は3連撃、氷ダメージを与えながら空中と地上で自由に戦えるんだ。地上では攻撃ボタン長押しで敵を打ち上げ、空中では攻撃ボタン長押しで敵を撃ち落とすよ。セルマは伝説剣でいろんな技を繰り出せる。地上と空中ではそれぞれの武器スキルがあるよ。武器ボタンを押すと敵を吸い寄せ、長押しの場合は凍結蓄積値を付与できる。通常攻撃3段目、分岐攻撃、武器スキル、QTE が命中するとセルマは円楽を獲得する。円楽が最大になると回避後に攻撃ボタンで気ままなひとときを放ち氷ダメージを与えるんだ。必殺技は停滞領域を展開するよ。連接剣で作られた檻に敵を閉じ込めてセルマは中を素早く行き来しおもちゃ狩りを満喫するんだ。水晶武器を装備すると必殺技後に追加効果が発動するよ。停滞領域を展開して敵の中にある氷を爆発させてさらにダメージを与えるんだ。リーダーを任せた時にアストラルバースト状態に入ると待機キャラは影の従者になる。セルマが攻撃すると幻影で追加ダメージを与えるよ。リングタイプ運命の輪の影響を受けセナディアも新しい力を得る。セルマがバースト状態に入ったらセナディアは影の従者として特殊攻撃を放つよ。実戦ではセルマが通常攻撃、分岐攻撃、武器スキルで敵にダメージを与え円楽を貯める。円楽が最大になったら回避後に攻撃ボタンで気ままなひとときを放って最後は必殺技で締めくくろう。リーダーを任せた時アストラルバースト状態に入ると攻撃で影の従者を作りさらに円楽を回復させる。共鳴攻撃を活用するのも一つの戦い方だよ。リーダーがセナディアの時バースト状態中のセルマは気ままなひととき質を連続で発動でき共鳴でチェーンボルトを発生させ敵にダメージを与える。イニシエの楽園では2つの戦い方をおすすめするよ。まずは演武、清掃、貴族の祝福を選ぼう。そして戦闘中にバースト状態に入った後支援ボタンで影のリンブを発動しよう。通常攻撃、武器スキルで影の従者と一緒に攻撃できるよ。または共演、金牌、貴族の祝福を選んで回避で円楽を回復させ気ままなひとときを連続で放とう。残した幻影が集まったら爆発を起こし大ダメージを与えられるよ。最後は必殺技でとどめを刺そう。享楽の術としてセルマは常にサプライズを求めている。無限の共演は彼女の日常でしかなく危険な影も彼女のおもちゃでしかない。だから安心してそのステップとともに踊ってみて。少なくとも彼女は快楽をもたらしてくれる。そのはずだよね。